それでは映画評論家町山智博さんに話を伺いましょう。アメリカカリフォルニア州バークレーのご自宅からお電話でご出演でございます。もしもし町山さん。もしもし。はい、もしもし、町山です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。どうもです。町山さん、今週は作家さんのお話だそうですね。はい、ちょっと映画の話じゃないっていうか映画の話でもあるんですけれども、うん、6月にですね、亡くなった、その僕のすごい好きな、小説家の、アメリカの小説家の人が亡くなったんで、はい、その人のを追悼するですね、本が、今日発売なんですよ。で、僕が解説を書いてるんで、ちょっとその作家についてお話をさせてもらいたいんですけれども、はい、はい、全く普通の人は知らない作家なんですが、リチャード・マシスンっていう作家です。はい、ご存知ないですよね。すいません、存じ上げなかったです。はい、アメリカでもそんなにめちゃくちゃ知られてる人ではないんです。うん、ただですね、この人がやった仕事ってのはすごい、その後のですね、アメリカ映画に特に影響を与えてるんで、重要なんですが、まあ、87歳で亡くなったんですけれども、はい、この人はあのスティーブン・スピルバーグ、まあ、今世界最高の監督ですけれども、スティーブン・スピルバーグ監督のデビュー作のですね、はい、テレビムービーだったんですけれども、激突という映画がありまして、はい、それの原作者なんですね、リチャード・マシスンは。これご覧になったことあります？激突って。ないでございます。あ、そうですか。はい、これね、砂漠で誰もいないアメリカの砂漠ってあるじゃないですか。はい、一日走ってても民家とすれ違わないみたいなね、うん、民家がないみたいな、そこでこうセールスマンが自動車でこう走ってるんですけども、はい、その目の前を巨大なタンクローリーがいたんで、それを追い抜くんですね。うん、何気なく。はい、そしたらそれだけでそのタンクローリーからずっと追われ続けるんですよ。ほう。でどこに逃げても、例えばどっかドライブインに入って逃げると、ドライブインごと踏み潰すんですよ、そのタンクローリーが。パトカーに助けてくれって言ったらパトカーも潰しちゃうんですよ。もう、はいはい、どこまでもどこまでも追っかけていくんですよ、タンクローリーが。その、うん、追い抜いただけのことで、うん、っていう話を書いた人はリチャード・マシスンで、これはアメリカで実際に砂漠を走ってるとき本当に怖いですよ。へ、だって近くの町まで1日かかるようなところを走ってるときに、もしタンクローリーに追われたら逃げ場ないですから。なるほど。そうですね、そういった恐怖ですよ。あ、ね、っていうものすごく怖い話を書いた人はリチャード・マシスンなんですね。へ、でこの人はそのいわゆるミステリーとかその SF って言われてるようなものの短い話をいっぱい書いてて、日本だと例えば筒井康隆さんとかですね、ほうほう、そういった作家 の, その初期の頃にもかなり影響を与えてる人ですけれども、あのね、とにかく話が不条理なんですよ。ほう。だからミステリーというよりはね、よく今言われてるのはカフカっていう作家がいますね。あ、変身の、はい、はい、変身というのはカフカの小説ですけれども、ある朝一人の男が目覚めると、はい、大きい虫になってるんですよ、芋虫みたいな、うんうん、はい、それでどうしようどうしようと思ってるうちにっていう話がありまして、はい、それに近いものを書き続けた人なんですね、リチャード・マシスンって人は。例えば蒸発っていう話があるんですけど、はい、それはですね、だんだん自分の友達が連絡が取れなくなってくるんですよ。友達に会いに行くと、その家が丸ごとなかったりするんですよ。ほう。で今度図書館に行って自分の図書カードを探すと図書カードが見つからないんですよ。うん、そのうちにどんどん自分というものを証明するその書類関係がどんどん消えていくんです、少しずつ少しずつ。ほうほう。っていう怖い話があるんですね。じわじわ怖いんですね、こういうのは。すごい怖いんです、うん、で私は誰だってことを証明できなくなってくるんですよ、うん、なんか。ほう。そしたらどうしますっていうことですよね。そうですね、そういうこと。そういう怖いのをすごく書いてた作家で、僕はすごくその小学校6年ぐらいの時に初めて読んで、ものすごく影響を受けて、はい、で日本でもね、漫画家の人で影響を受けてる人がいてですね、はい、藤子 F 藤二雄先生いますよね、はい、ドラえもんの、ドラえもん、はい、あの人が書いた漫画でですね、流血鬼っていう漫画があるんですよ、はい、これはリチャード・マシスンという作家が書いた地球最後の男っていう話をそのまま、ほとんどそのまま漫画にしたものなんですね。へ、でこれはどういう話かというと、とにかく吸血鬼がどんどん増えていくんですね、はい、で吸血鬼は人間を襲っていくんで、主人公はその、まあ、なんていうかこもってですね、家にこもって、うん、で夜の間は外に出ないようにして、吸血鬼は夜しか動けないんで、はい、で昼になると吸血鬼は逆に昼は寝てるわけですよ、はい、でいろんなとこ回って寝てる吸血鬼にとどめを刺して回るんですね、主人公は。ほうほうほう。で何年もそうやって吸血鬼と戦ってると、うん、ある日気づくんですよ、ほう、
世間の人間は全て吸血鬼になってて、自分だけは人間になってることに気がつくんですよ。うん、で吸血鬼は吸血鬼の人たちだけで、ちゃんとした社会を作って、ルールを作って、法律を作って、文化を作って世界になってるんですね。なるほど。で自分だけは時代遅れ で吸血鬼の人から、お前は吸血鬼の人たちは自分は新しい人間だから、その主人公はこう言われるんですよ。お前は人間を殺して回ってる怪物だって言われるんですよ。あ、こっちがマイノリティになっちゃって逆転してるんです、吸血鬼の人たちは。っていう漫画を藤子不二雄先生書いてて、それはもともとリチャード・マッスンって人が書いた小説が元になってるんですね。っていうことで、すごくいっぱいいろんな話、例えばある日ですね、こうある日セールスマンがやってきてですね、箱を見せるんですよ。箱にボタンがついてるんですよ、はい、こういう話があって、この、リチャード・マッスンの書いた話ですけども、はい、このボタンを押すといくらだったか値段忘れたんですけど、このボタンを押すだけであなた100万ドル手に入りますよとか言うんですよ、うん、押しますかって言うんですよ、はい、それだけなんですけど、このボタンを押すとあなたが全く知らないどっかの誰かが一人死にますと、その代わりあなたは100万ドル手に入れますと、押しますかって言われるんですよ。いや、ほうほう、なるほど、面白いっていう話をいっぱい書いてきた人がね、リチャード・マッスンっていう人なんですね、はい、これ怖いですよ。怖い、じわり怖いっていうか、そのなんかいろいろ突きつけられますね。ねえ、はい、あの日本で昔世にもなんだっけ、奇妙な物語ってありましたけど、はい、あれはもともとこの人たちが作ってたあのドラマがありまして、このリチャード・マッスンっていう人とか、あのチャールズ・ボーモンドとか、そういった人たちが集まってですね、昔トワイライトゾーンっていうテレビシリーズを作ったんですね、アメリカで、はい、それを日本でやったのがあの世にもタモリさんがやってた世にも奇妙な物語なんですよ。だから本当にこの人はすごい、リチャード・マッスンはもう後世にいろんな影響を与えているのに、本人の名前はあまり知られてないというですね、人なんですね。で、僕が今回ですね、あの解説を書かせてもらった文庫本はですね、タイトルが縮みゆく男って言うんですよ。はい。はい。で、縮みゆく男ってこれどういう話かっていうと、ある一人の男がですね、奥さんと子供がいる男がどんどん体がちっちゃくなっていくって、それだけの話なんです。本当にそのまま縮んでいくって話、はい、これちょっと待ち合わせ、先に読ませていただきました。あ、はい、どうですか、はい、いやもう本当にね、あの変身思い出しましたけど、確かにカフカのね、なんかね、そう、なんだろう、哲学的って言ったら哲学的な、どんどんちっちゃくなって最後虫みたいになっちゃうっていうね。虫よりもちっちゃくなってくるんですけどね、うん、ほう。で最初の始まり方はね、すごく普通でですね、服がなんか合わなくなるんですよ。あ、なるほど、ちょっとブカブカしてくるんだ。そうそう、ちょっとブカブカしてるなと思ったら、うん、どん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 ベルトが合わなくなって、うん、っていう靴が合わなくなってって、そこから始まってくるんですよ。ほう。最初ちゃんとした、むしろあの体格のいい男性ですもんね。そうなんです。それがだんだんその奥さんとその目の高さが同じぐらいになってくるんですね、うん、でそのうち奥さんにもちっちゃくなってくるんですよ。ほうほうほう。っていう話で、どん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 ちっちゃくなって、その自分の幼い娘よりもちっちゃくなって、猫よりもちっちゃくなって、うん、虫よりもちっちゃくなって、うん、っていう話なんですね、うん、でどうやってそれで生きていくのかっていう話なんですよ、うん、サバイバルなんです、話がほとんど。へえ、うん、でどんどん小さくなるから、うん、だんだんその声が聞こえなくなってくるんですね、声がちっちゃいくなるから、うんうん、届かなくなる、ね、奥さんとかからも聞こえなくなってくるんです、見つからなくなっちゃうんですよ、うん、でその中でその食べ物とかを確保しなきゃなんないし、である日はそのただの亀裂が、飛び越えればよかった亀裂がですね、どんどん体が小さくなるから、その何日か後には大峡谷になってるんですよ。なるほど。そうだからね、それを、ね、読んでいてね、もうちょっとこう計画的になんかこう小さくなることが分かってるんだから準備はできないのかとか思いましたけどちょっとイライラする。途中からね結構するんですけどね。そうそうそう、ちょっと計画性を考えるとちょっとねっていう、それよりもなんかこう自分の性欲のこととかをずっと考えてる時代があったりして、そうそうそう、ね、そこがね結構切なくて、どんどん体が小さくなっていくから自信がなくなって、奥さんとの性生活ができなくなってくるんですよ。ほう。でそこも怖いんですけど、うん、ですごくもっともっと小さくなって、だんだん奥さんはその主人公をですね、夫としてよりも子供としてみたいに可愛がるようになってくるんですよ。だんだん可愛くなっていっちゃいますからね、ちっちゃいよね、サイズがね、可愛くなってくるんですよ、はい、その辺も怖いんです、リアルで帰って、うん、本当そういうところリアル、あと娘よりも小さくなって娘からバカにされ始めるんですよ。
これは誰にでもよくあることですが、娘からバカにされることは町山さん、お父さん必ず来ますが、もううち来てますけど、ちっちゃくなってないのに。そう、ちっちゃくなってないのに。でね、そのすごく怖いのは、どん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 女の人に対する男性的自信を主人公が失っていくと、うん、少女に欲情するようになっていくんですよ。え、そうなの。そこも怖いんですよ。これ当時ロリコンとかいう言葉がなかった頃に、そういうこと、要するに男性性の自信のなさっていうのと少女愛を結びつけてるんですね、これね。でもストーリーはね、すごく自然に、あ、でもそうなるだろうなみたいな、ちゃんと書かれてますよね、描かれてて。すごいリアルなんですよ、これ、うん。で、まず何で苦労するかというと、体がちっちゃくなってくるとき、性欲よりも何もよりも生活で苦労し始めるんです。どうやって金を稼ぐかって問題になってくるんですよ、うんうんうん、はい。重いものを持ち上げられなくなってきて、主人公はあの自分の兄弟の会社で働いてるんですけど、仕事ができなくなってくるんですね、はい、重いものを持てなくて、あの力仕事みたいなのしてるらしいんですけど、はっきり書いてないんですが、はい、で結局会社勤めもできなくなるんですよ、体がちっちゃくなって、うん、はい、でこれ一つ、もう一つは差別の問題に入ってきて、小人症の人も出てくるんですね、はい、だからものすごいいろんな問題を、ただ人間がちっちゃくなるっていうだけの話にどんどん詰め込んでってるんですよ、うん、ものすごくよくできた小説 で、うん、でこれ そのなんていうか、最初はアメリカで作られた時にはこれ映画になってですね、 SF 映画として公開されたんですね、はい、でこれもすごくよくできた映画で、縮みゆく人間っていうあの映画なんですけども、はい、これね、セットとか家具をどんどん大きくするんですよ、撮影の時は、はい、だからどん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 ちっちゃくなって見えるんですよ、主人公が。あと遠近感がちょっとおかしな家をセットを作って、そこに奥さんと彼が立つと彼がちっちゃく見えるんですね。ああ、なるほど。そう、すごいよくできた特撮です、これ。ちゃんと映画ができてるんですね。はい、あ、これ本当にリアルだなって。合成とかあんまり使わないで、セットの大きさを変えてちっちゃく見せてるんですね、うん、はい、うん、で最後の方になると、もう巨大雲じゃないか、普通の雲なんだけど、そうそう、それすら巨大になっちゃって、そう、雲との一寸法師みたいなの戦いになってくるんですけども、うん、でどうやって知恵を使ってあの雲を倒すかみたいな話になってって、うん、そういう小説で、もう不思議な小説なんですけれども、うん、これのね、面白いのは、これがアメリカですごく重要な作品だって言われてる理由っていうのがあってですね、はい、まずね、これ主人公は昔戦争の英雄だったんだけれども、今はその生活に苦しんでると。で新しい家をローンで郊外に住宅を買っ郊外に、まあ、一戸建てを買ったんだけれども、そのローンが払えないみたいな話になってくるんですね、はい、でこれは、ね、実際にアメリカでその当時本当に郊外にその夫婦が住み始めてローンを払うっていうのは始まった時なんですよ。あ、そういう時代だったんですか。そういう時代になったんです。アメリカってのはそれまで、要するにまだ核家族化してなくて、親と一緒に住んでたりしたんですよ。日本もそうでしたけど、はい、嫁さんもらっても親と住んでたじゃないですか、ええ、でもそれが嫁さんもらうと家を出て新しい家に入るっていうのが始まったのって戦後なんですよね。でそうすると一人一人がローンに苦しみ始めるんですよ、うん、だからそのもう一つは要するにお金に苦しむってことと、それまで肉体労働とかが中心だったアメリカ その男たちの仕事っていうのは、まあ、農業とか工業とかですね、工場で働いた人とかね、はい、それがサラリーマンっていうのが圧倒的多数になっていくんですよ、はい、戦後、うん、でそれまで男としてその工場で汗水垂らして働いたり、その農場でその土と格闘してたり、その前戦争があったんで、戦争でこう敵と戦ってた男たちが急にスーツを着てですね、うん、なんだかよくわからないその書類整理とか、あと要するに営業とかをさせられるようになるんですね、うん、この時にアメリカの男の人たちと、多分日本の人たちもそうだったと思うんですけども、ものすごく働く実感がなくて苦しんだらしいんですよ。自分がやってることは一体これ仕事なのか、男としての仕事としていいのかっていうことですごく悩んだみたいな、ね、なんか手応えがないみたいな感じだったんですかね。手応えがない、それと社会の中で自分がやってる仕事がどういう位置にあって、どういう関係性を社会としてるか分かんなくなってくるんですよ。巨大な社会の会社の歯車になってくから、はい、1万人とかいう大企業の一人になってくるから、うん、すごく社会との自分との位置っていうのは分からなくなって、自分がどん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 巨大な社会の中でちっちゃくなってったですね、うん、その気持ちを縮むく人間っていうのを象徴させてるんですよ。そういうこと。
それまでガツンガツンと働いたのがなんだかわからない仕事で、自分の社会の中での位置がどんどんちっちゃくなっていく、でも社会の仕組みがどんどん複雑化していってよくわからないと、いうことが象徴されていて、実はその頃同じようなそのサラリーマンが非常に辛くなっていくっていう話がアメリカや日本でたくさん小説書かれてるんですよ、はい、ところがその中でそういうのはみんなほとんどその当時の時代と一緒に消えていってるんですけど、縮みゆく人間だけは残ってるんですね。へー、象徴的に描いてるから、ね、象徴的に、うん、直接じゃなく、そうそう、はっきりとその生活が大変で仕事に実感が湧かないっていうふうには書いてないんですよ。あ、体がちっちゃくなるっていうふうにおとぎ話として書いてるから、あ、かえって残るんですね、時代が変わっても。かえって普遍になっちゃうんですね。そうなんですよ。それともう一つは、これ書いてるときにリチャード・マッシスンっていう作家自身がですね、実は作家として全く食えなくて、その主人公と同じようにその、ローンで家を買ったんだけども払えなくて、でお兄さんの経済的に世話になってて、で奥さんや子供を食わせられないという状態にあったんですって。じゃあその主人公そのものだったんですね。そうなんです。だからこれマシスンという作家自身が、俺はどうしちゃうんだろう、どうなっちゃうんだろうってことで書いてた話なんですね。で頼りない、俺はなんで頼りないんだ、こんなに女房子供を食わせられない、ああどんどん気持ちがちっちゃくなる、ちっちゃくなるって気持ちなんですよ、これ。へえ。なるほど。でね、これね、僕子供の頃読んだんですけど、この小説は分からなかったんですよ、全然意味が。うんうん。何なんだと。ただちっちゃくなって冒険したり、その雲と戦ったりするのは面白いなと思うけど、うん、何の話なんだろうこれはと思ってたんですよ。はい。全然分からなかったんですね、子供だから、ええ。でも僕ね、アメリカに渡って30過ぎて。でしばらくその収入なくなっちゃったんですね、はいはいはい、でもどうしようもないから、もうアメリカの英語学校とかに通ってたりしたんですけど、そこでその先生から、はい、スティーブン・キングっていうホラー小説家の死の舞踏っていう本を読めって言われて渡されて読んだんですよ、はい、そしたらその中でスティーブン・キングが縮みゆく男っていうのはそのものすごく重要な小説だって書いてるんですね、はい、でこれは SF ではなくて人間そのものなんだと書いてて、はい、でスティーブン・キング自身がものすごく実は作家としてそのデビューするときにキャリーっていう小説を書いてたんですけど食えなかったんですよ、はい、で生活ギリギリでもう貧困のどん底にあって、それで奥さんともすごく仲悪くなっちゃって家族とも、うん、で追い詰められてたときに縮みゆく男とから彼は共感したってことを言ってるんですよね、はい、だマッシスンっていう作家が縮みゆく男を描いたのと同じ状況にキングが置かれたんですよ、食えない、当たらない、何したらいいんだ、家族の中で俺は家族を背負っていけないっていう辛さでどんどんちっちゃくなってたんですよ、スティーブン・キングも、うん、で彼の場合にはキャリーっていう小説を書いていじめられっ子が超能力で街中の人を皆殺しにするっていうなんていうかすごい小説でデビューできたんですけども、で僕はそのことを読んで初めて縮みゆく人間っていう小説の意味が分かったんですけど、僕もその時に収入がなくて、かみさんに食わせてもらったんですよ。自分がこう縮みゆく感じを町山さんも感じてたんです。感じが分かったんですよ。そっか。いや確かに町山さんがおっしゃるように子供にはね、はい、よりも大人になってちょっとね老いとかを感じ始めると、なるほど人生ってこういうことかなみたいなのが。思えたりもしますね。そうなんですよ。だからすごく社会の中でその自分のなんていうか立場がどんどんちっちゃくなっていくような不安感とか、はい、自信のなさとかがを味わったことのある人だったら分かると思うんですよ。そっか。だから僕はその解説に、縮むく男の解説に、縮むく男は自分であるっていうようなことを書いたんですね。はあ。それにみんなであるっていうことで、みんなそうかもしれない。そう気にしちゃう、みんなそうなんだと、うん、そういう時あるだろうと、うん、でね、これ勝手な勘違いじゃなくてね、これね、縮むく男にね、解説がもう一つついてるんですけど、それ書いた人はランボーっていう映画ありますね、シルベスタ・スタローンの、はい、あれの原作者のデビッド・マレルって人が書いてるんですけれども、解説をもう一つ、はい、でそれはこれ縮みゆく男っていうのはそのカミュというですね、うん、まあ、小説家で哲学者の人がいるんですけども、はい、その人が書いたシーシュポスの神話が元になってるって書いてるんですよ、はい、でそれはですねギリシャ神話に出てくるんですけど、シーシュポスって男はですね、刑を課されて、それは岩をですね山のてっぺんに押していくっていう刑なんですね、はい、で岩のてっぺんに押していくとまた岩が落っこっちゃうんで下からまた持ち上げるっていう刑で、うん、でそれをやらされ続けるっていうのは実は
全ての人間の人生なんだっていうふうに書いた本なんですね。でそれに影響を受けているというふうにデビッド・マーレルは言ってるんですけど、まさに縮みゆく人間っていうのはそういうどうしようもなくどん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 ちっちゃくなっていく中で、人間っていうのは生きる意味はつかめるんだろうかって話になってるんですよ。いや本当生きるとは何なのかと、無駄じゃないかという話にどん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 展開していって、途中で主人公はどうせ縮んでってゼロになっちゃう、消滅しちゃうんだったら、こんな生きててもしょうがないじゃないかっていう気持ちに襲われるんですね。でそれと戦っていく話になってるんですよ。でこれはね本当に凄まじい小説なんですよ。そうですね、町山さん、これが伸びゆくだったら、伸びゆく男だったら全然違いますもんね。面白い話が違うじゃないですか。そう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 、このね意味合いが全然違う。やっぱ縮み縮まないとやっぱ人生にならないなっていうのを思いましたね。ちょっと単なる奇妙な話って、なんかちょっと変わった短編集みたいな感じじゃないんですね、全然。そうなんですよ。で本当最後の方まで読むと全部意味分かって感動してくると思うんですけれども、本当にね売れなくて苦しむとかね、そういう気持ちが誰にでもあるでしょう、その時、はい、うまくいかないっていう、何やっても、そうで周りの人がみんな大きく見えてくるんですよ。そう、ああ分かるわ、なんか俺なんかみたいになる時ありますからね。そう、周りの人がみんなどんどん大きく見えてきた時の辛さっていうのは分かる人はこの本を読むといろいろ分かると思いますので。